選手1ポイント差ですし、清水選手2ポイント差ですから、折り返したところではこの3人ほとんどポイント差がないということになります。
スーパーフォーミュラライ選手権第9戦マスタークラスの暫定表彰式を始めます。本クラスは全日本スーパーフォーミュラライ選手権をプロモートする一般社団法人 SFL アソシエーションが設定するジェントルマンドライバーが対象のクラスです。それでは早速表彰台を獲得された選手をご紹介しましょう。皆さん大きな拍手でお迎えください。第2位はカーナンバー 30BMAX エンジニアリングドラゴン選手、表彰台へどうぞ。さあそして見事優勝はカーナンバー6バズレーシングケン・アレックス選手、表彰台へどうぞ。おめでとうございます。それではですね、トロフィーが贈られます。プレゼンターは大会副会長正木義弘様にお願いいたします。さあ第2位でしたドラゴン選手、トロフィーに贈ります。おめでとうございます。そして優勝ケン・アレックス選手、この鈴鹿3連勝となりました。おめでとうございます。正木様ありがとうございました。続きましてフォトセッションです。まずはプレゼンターを含めたフォトセッションを行います。正木様もお入りください。それではフォトセッションです。大きな拍手をお送りください。